成田春香選手です。どうも今日はお疲れ様でした。お疲れ様でした。今大会初出場ですね。はい、はい、ようこそいらっしゃいました TWBT、はい、今回この大会に、はい、初めて参加することになったいきさつとか、はい、経緯ってお話しいただけますか。そうですね、以前からちょっと出場したいなと思っていたんですけども、ご存知だったんですか。はい、日程がちょっと合わなかったりとか、はい、ちょっと私の家から遠かったので、はい、ちょっと行きづらいっていうのもあって。大阪出身、はい、そうです、はい、今でも大阪に。そうです、はいはい、で今回はちょっと名古屋だったんで、ちょっと挑戦してみようかなと思う気持ちで。なるほど、はい、SNS かなんかで知ってたんですか。そうです。割と広まってるんですかね。広まってます、はい。あ、そうだ、それはありがたいかな。、はい、ちなみに、はい、ちょっと他のトーナメントとかと違う雰囲気があると思うんですけど、はい、どうですか、はい、出てみて。いや、本当に思ったのはやっぱり私こういう風にギャラリーの皆さんとそのついてずっと見ていただくっていうのが今回は初めての経験だったんですけども。そうだった、ね、正直すごい楽しかったんですよね、最後まで。やっぱり、はい、いいショット打ったらやっぱりナイスとか言ってくださったりとかするのがすごく励みになって、これからのプロテストとかの試合にすごくつながりそうな感じがしました。かなり近いですよね、はい、距離がね、はいはい、ローピングもしてないの で、ね、割と、ね、近いところで、はい、選手に声をかけたり、はい、本当に普通に会話をしながらラウンドする感じになるからね。はい、はい、それを楽しめたんだったら力になると思います、はい、よかったです。はい、例えばこの TWGT のようなツアーは他にあまりないと思うんですけど、はいはい、そうですね、うん、なんか初めて出てみて、はい、こういうところがもっとこうだったねとかってなんかそういうのはあります。特にそれはないかな。そうですね、もう本当に完璧やなっていう感じで、そのなんていうんですかね、クラブハウスに入る時のその旗とかもそうですし、うん、やっぱりこうすごいレギュラーツアーに近いような雰囲気をすごい、嬉しいですね、はい、作り出していただいてるんで、すごくいい経験になりました。ありがとうございます。テンション上がります。ありがとうございました、本当にすごく嬉しいです。はい、今プロテストもねずっと受けてきてらっしゃると思うので、はい、今後頑張っていただきたいんですが、はい、まあ、ちょっと遠いからっていうことももしかしたらあるかもしれないですけど、はい、またぜひね、この常連になっていただいて、はい、ぜひ TWGT 参加していただきたいと思いますので、はい、サポーターの方とまた足を運んでください。はい、ありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。お疲れ様でした。はい。